最初は救急車も考えたんですけど、事情が事情ですし、それに佐久間さんのこともありますし、警察沙汰にしていいものかどうか部長の意見も聞きたくて。ありがとう。正しい判断だと思うよ。で、そっちの怪我の方は？ええ、僕の方は医者に診てもらいました。包丁を持ったまま転んだってことで。結局佐久間はあんたに何も渡さなかったのかい？ああ、今はやめておこう。写真のことを話してみよう。写真のことを話した方が良かった気がするすごいか細い記憶を頼りにやっていくけど、写真のことを話してみよう。一応ちゃんとしたエンディングを目指しましょう。それが変なんですけど、道端に封筒が落ちていて、その中に写真が入っていたんです。写真？誰の？多分美月の高校時代のものじゃないかと。テニスしてるんですけどね。これ？そうです、これがこの封筒に入ってたんです。南西総合病院。なんでこんな怪我してるの？どうして？君は佐久間に騙されて僕と一緒に殺されかけたんだ。覚えてないの？怖い！何も思い出せない！いいな、美月。今は怪我を治すことだけを考えよう。部長の顔が含みありすぎるんですよ。美月はここにいるってことを知ってるのは僕と部長だけだから。大丈夫、もう佐久間なんかに襲われたりしないよ。本当に佐久間さんに襲われたの？思い出せないならその方がいい。ゆっくりお休み。美月ちゃんのことは気になるだろうけど、ここは任せて。すまんな、部長。あなたは編集作業をお願い。すまんな。いえ、美月の看病をさせてください。わかりました。これはどっちだ？わかりましたの方がいい。なんかごめん、普通に勘を頼りに行くわ。わかりました、確かわかりましただった気がする。彼女のことよろしくお願いします。ガチでエンディングを迎えようとしてる。少しは自分の心配。ネタバレおじさん。はい。セーブポイントがないんだよ。これもしかしたらエンディングまでいくかもな。なんかおかしいんだよな、このカットのつなぎ。この連続射事件は一体何なんだろう。僕への嫌がらせ、二度も襲われる美月、一番怪しいとされる佐久間は行方不明。犯人の目的は何なんだろう。ああ、動画分けるか。動画分けるわ。なんか、このまま最後まで行こうかな。落ちてきた植木鉢。やっぱり佐久間か。そういえばあの写真。まあ、察しのいい人はもうなんとなくは分かってると思うんだけど、そういえばあの写真。ちなみに今回珍しく Google 先生に頼ってないからね、俺は。この写真の意味は一体何なんだろう。2枚とも美月の昔の写真だと思うんだけど、でもなんでこんなものがあいつが持ってるんだ。それになぜこれを忘れていったんだろう。あとなんかこの事件納得のいってないところがあるんだよな。まさか事件らしい事件は何も起こってないんだけどね。いや、確かに辻褄が合っていない。どうしてあんなこと言ったんだろう。あれ、この写真。そうか、だから変なんだ。そうだとすると、瞬間自分の背中に悪感が走った。でも一番辻褄が合うような。これだけじゃよくわからないな。逆に考えてみよう。あの時美月の部屋のベランダに忍び込み、僕に植木鉢を落とすことができる人間、確実なのは一人だけいるけど、わからないって一番ダメなやつだよね。嘘でもいいから分かったって言っておこう。分かった、協力者が必要だ。この事件を解決するには。電話してみよう。もう結構クライマックスですね。部長に電話だ。
もしもし、協力してほしいことがあるんですけど。それじゃあまた後で。これで大丈夫かな。やはり秘密は少数の人間で。もうこの選択肢がさ、やはりもう一人いてもいいのかなっていう選択肢と、秘密は少数の人間でっていう選択肢が出てくるってことは、もう一人いた方がいいって言ってるんだもんよな、これ。こっちでしょう。誰に電話する？二村に電話。もしもし、悪いんだけど手伝ってくれる？っていう感じで頼むよ。わかった、任せといてくれよ。頼むぜ二村。ありがとう、これで完璧だよ。すべての事件はこれで解決できる。おお。これ見よがしに、これ見よがしにデータを分ける。こすいよね。知ってる知ってる、もう言われなくても知ってる。俺はこすい男です。ゲーム続けますよ。さあ最後までやりましょう。ごめんなさい、遅くなりました。いや、ちょうど始まったとこだから。あ、できたんだ映画。まださ、NG のシーンをカットして粗く繋いだだけだから。なんか今すごい高圧的な言い方になってしまった。そうなんだ。他の部員の人たちは？あとは二丸が来るはずなんだけど。はい、私。どうしたの？もう始まってるよ。どういうこと二丸くん？殺されるって。もしもし？もしもし？穏やかじゃねえな。なんか変なのよ。殺されるって言って切れちゃった。穏やかじゃねえな。心配だから部屋まで覗きに行ってくるわ。僕も行きます。わかりました、全力で行くぜ。じゃあちょっと留守よろしく、後で連絡するから。はい。そうだ美月、見てごらん。編集してて気がついたんだけど、何かちょっとおかしいんだ。え？僕もうっかりしたよ。カメラ回すのに精一杯で、そこまで気が回らなかったんだ。どういうこと？この映画のヒロイン、シーンによって右利きになったり左利きになったりするんだ。君はどっちが本当の利き腕なの？ああ、赤坂さんね。来たー。美月、この人知ってるよね？知らない。そう、南西総合病院の森崎先生って言うんだけど。確か名前は志保ちゃん。志保？いえ、志保ではなくて美月。美月ちゃんは志保ちゃんのお姉さん。覚えてるかな、あのラーメン屋でね。もう亡くなってどれぐらい経つの？ラーメン屋でこの人テレビに出てたんですよ。亡くなった？まさか死んだってことですか？あなた何も知らないの？お姉さんのことも、志保ちゃんの病気のことも。ちょっと待ってください、美月、赤坂美月さんって人は。もうこの世にはいないわ。あのお墓は本当にその赤坂美月の墓だったんだね。この世にいない？あの妹さんの志保ちゃん、その志保ちゃんって人は生きてるんですよね？ええ、何もなければ今でも。実は今僕の近くに美月っていう人がいるんです。でもその人記憶喪失なんです。記憶喪失で、その美月って人はここの病院の封筒の中に入っていたという写真の人なの？多分同じ人だと思います。まさかまた。彼女は自分のことを美月って言ってるのね。そうだっつってんだろ。
はい、それで名前だけは覚えていて僕に教えてくれました。あの病気って？体じゃなくて心の方ね。あなた、しほちゃん、あ、じゃなくて、赤坂さんの恋人？まあそうなんだよな。医者なら自分の患者のことをベラベラ喋るわけにはいかないもんな。まあここはそうだね、彼女って言っとかないとそんな人ね、他人には教えられんわって話になるもんね。まずかったかな。他人に話すことじゃないかもしれないけど、あなたには教えておくべきかもしれない。医者としてはどうなんだって感じだけどね。これね、彼女の診察記録を編集したものよ。あなたの昔のことを順に話していってごらん。私たちが5歳の時、両親が交通事故で亡くなりました。そのため私、志保と姉の美月は中学を卒業するまで田舎の祖父母の家で育てられました。中学を卒業した私たちは上京し、アパートを借りてそれぞれ別の高校に進学しました。幸い両親がきちんと生命保険に入っててくれたので生活に困ることはありませんでした。さすが両親、いいね、いい仕事したね両親。私たちはそれは仲のいい姉妹だったの。そんな時美月ちゃんに恋人ができたのね。けどその男が女を食い物にする悪い男で。すごいな、顔が出なくても悪さがにじみ出てるよ。騙された美月ちゃん、男性不信になってノイローゼになっちゃったの。そしていつの間にか男に対して異常なくらい憎しみを持つようになったのよ。まあそういうことですね、この絵が全てを物語ってる。ばかりか、私が男と喋ってるのを見ただけで家に帰ってから私を殴るの。シンデレラかよ。何言ってるのよ。それもこれも全部志保のため。私の愛する志保だけは私と同じ目に合わせはしない。男に近づけば後できっと痛い目に遭うんだ。だったらその前に私が志保にきつい腰を引すれば志保は男から離れるでしょう。それで志保が痛い目に遭わないのならこんないいことはないわよ。けどあいつは私の言うことを聞かずに男なんかと付き合って失望したわ。志保には私は男に裏切られ、そして志保にも裏切られた。だから私は、お姉さんの美月ちゃんの遺体を発見したのが志保ちゃん。男性を避けさせようとする姉からの妹に対する異常な愛情とその裏返しの狂気に満ちた仕打ちによって志保ちゃんの心も病んでいったの。それで志保ちゃんもここで私のカウンセリングを受けていたのよ。そんなことが？そういうことですね。どう？思い出してきた？昔のこと。なんで君が怪しいと思ったのか教えてあげようか。君は僕に言ったよね。佐久間さんから電話があったの。あなたが怪我をしたから助けに来てくれって。まあここおかしいもんね、どう考えても。おかしくない？どうして佐久間さんが僕の家に君がいるって知ってたの？もしかしたら美月が家に来てるのを見ていたのかもしれない。でも佐久間さんは僕のピーチの番号しか知らないはずなんだ。 PHS は僕が出かけるときに一緒に持っていた。いや、もしかしたら住所から僕の家の一般回線の電番号を調べたのかもしれない。
仮にそうだとしたら坂間さんとの通話は電話のおやきに記録されてるはずなんだ。うちの留守電は、受話器を上げた瞬間から記録できるようにしてある。でもテープには留守電の記憶が入っていない。私が留守電を解除して佐久間さんの電話を受けた。無理があるでしょう。そしてもう一度留守電をセットしたのよ。苦しすぎる。あ、そうなんだ。でもうちの番号、あ、電話暗証番号を入れないと留守電の解除もできないし、内容も聞けないようになってるんだよ。意地悪。そういえばそうだったね。設定解除します。留守録音1件です。今の君の意識はどっちなんだい、志保、それとも美月？かわいそうに姉を失った悲しみと美月ちゃんからの肉体的虐待によって志保ちゃんの人格は分裂してしまったの。でも今は何かのきっかけで記憶喪失になっている。つまり志保ちゃん自身の人格が一番奥に引っ込んでしまっているの。普段現れている人格は美月という名前だけ語っている仮の人格。ただ何かのショックで志保ちゃんの中の美月ちゃんの人格が出てくるみたい。潜水かよ。はーっていうことですね。美月ちゃんは嫉妬深くて凶暴でとても危険だわ。それに志保ちゃんを溺愛していて彼女が心を許した男性を襲う可能性があるの。だからくれぐれも彼女には気をつけてね。はい、やってこう。セーフ。見事な推理ね。拍手してあげる。そうよ、すべて私。別荘で植木鉢落としたのも、うちに嫌がらせの落書きしたのも、そして病院であなたを襲ったのも、みんな私がやったの。よくない。それじゃさ、猫はよくない。あなたなんかに私の司法は渡さないわよ。猫はよくないよ。二村ビーム。まだ気がつかないの？これはあなたの正体を暴くためのみんなで仕組んだ罠。ただもんじゃないと思ってたけど、なるほど。いいね、胸圧展開ですよ。志保は私のもの。お前に渡すくらいなら。おっと、パンツ、パンツ。このまま飛び降りて、私と同じようにこの世から消してあげる。おお、待て、美月。いや、志保ちゃん。思い出すんだ。君のその人格は姉さんのもので、君のものじゃない。男勝りが過ぎる。あ？おお、ナイスキャッチ。パンツ。私。今助ける。頑張って。やっぱ印象深いゲームって覚えてるもんだね。ありがとう。あなたは私を愛してくれた。記憶をなくした。こんな私を愛してくれた。嬉しかった。ん、これだ、どれだ、本当に、どの人格だ。本当に嬉しかった。美月、そんなこと言うな。頑張れ。これは
これはまだ死にたくないよ。君は死なないよ。大丈夫、僕の撮った映画見るまで君は死ぬわけないさ。そうだよね、まだ映画見てないもんね。もうちょっとで完成するんでしょ。あと少しだよ。完成したら一番最初に美月に見せてあげる。やめろフラグ、フラグやめろ。ほら片手を伸ばしてこっちに。もう少しだ。そうしたらもう少し、そう、ういもう少しで志保ちゃんは私のもの。何？これで志保ちゃんはいつまでも私と一緒よ。みつき。ああ終わった、普通に終わった。なんか本気でエンディング取りに行って、うん、この事件一人で解決はできん、協力は絶対必要だぞ。うん、その通り。二人要請したんだけどな。普通にエンディング取りに行ってバッドエンドって一番恥ずかしいやつやん。これバッドエンドだよね確か。これバッドエンド14か、14姉妹に見えた。バッドエンディング14姉妹。ああこれ絶対に無理やったっけ。1回目、1周目って割と本気で撮りに行ったと思うんだけど、はい、これがまあ、いわゆるダブルキャストっていうタイトルの由来というか、まあ、二重人格なんですよ美月さんが。ちょっと喋るね。まあ、今回ここまでで終わるんですけども、エンディングリストでその高圧的な表情をやめていただけますかね。まあご覧の通りね、めっちゃあるんですよエンディングが。で14、15、だから17まであって、これがグッドエンディングで、ノーマルエンディング本気で撮りに行くわっつってノーマルエンディングにすらたどり着けてない、この俺の愛も変わらない情けなさね。はい、でまあこのゲームがトラウマって言われる要因といいますか、原因といいますか、このバッドエンドにあるんですよね。なかなかまだマシなバッドエンドだったんですけど、なかなか激しいのがちょいちょいあるんですよ。はい、それを見ずには俺のトラウマ克服は終わらないので、バッドエンドも回収していきたいと思うんですけど、次回どうしようかな。もう一周するのか、普通にエンディング、まあなんかちょっと考えるわ。どうしてもやっぱグッドエンディング、グッドエンディングがねどうやって取れるのかっていうのもほぼ覚えてないんですよ。協力を仰ぐとかオーラ編は合ってるはずなんだよね。結構覚えてたんで、二村に協力を仰ぐのも部長に協力を仰ぐのも良かったはずなんですよ。なんか協力を仰いでなかったら映写機でなんか映像みたいなの出してる段階でもう主人公を殺されるんで、はい、ということでまた次回何か違うエンディングか、もうちょっと普通に先生に Google 先生に頼りながらやるか分かんないけど、もうちょっとやっていきたいと思いますので、そんなに長くならないと思うんだよねこのゲーム。はい、またお付き合いいただけると嬉しいです。それではありがとうございました。またね。